ラチオ監督鎌田愛、限界突破。セリアの第34節で、鎌田大地が所属するラチオは、ベローナと対戦。スコアレスで迎えた72分、鎌田が起点となったカウンターから、途中、出場のマッティア・ザッカーニが決勝ゴールを叩き込み、1-0 で勝利を飾っている。イゴール・ブドール監督も大絶賛だ。現地メディア、アルフレド・ペブラによれば、彼はおそらく、前監督のサッカーに向いていなかったんだ。私にとっては、素晴らしい選手であり、様々な役割をカバーできる。彼は非常に強いメンタルを持っていて、ディフェンスの前でプレイすることも、もう少し攻撃的にプレイすることもできる。決して諦めず、頭の中にコンピューターが入っている。おそらく、心理的な観点から言えば、チームに大地が10人いるのは、すべての監督にとっての願いだろう。監督が変われば、戦術も戦式用も変わる。これはサッカーではよくあることですね。鎌田がラチオで躍動してる姿を見るのは、日本人ファンとしては嬉しい。鎌田以上の労働意識を持ってる選手はいないっていうことだし、これからも何か怪我や予防がない限り鎌田は出場し続けるっていうことになる感じですね。ブドール監督はグラスナー監督と同じく彼にぴったりの監督だったってことでしょう。これほどフィーリングが合うこともなかなかないので、この様子なら残留しても驚きはないし、これで欧州の舞台に立てるなら来季は残留を選んでも良いのでは？すべてのチームメイトとの連携も良くなってるし、残りの試合すべてこの流れを維持して、また素晴らしいパフォーマンスを見せてもらいたいですね。このまま残留して、今が最高峰のプレミアリーグに行くのではなく、復調してきたセリエ A を最高峰にのし上げる活躍をしてくれる方を期待しちゃうな。これ以上ない惨事ですね。実質鎌田が中心って言ってるようなもの。鎌田の活躍とともにチームの勝ち点がどんどん積まれていくのは偶然じゃないね。これならまた、鎌田が日本代表に呼ばれる日も近い。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルではサッカーネタを毎日投稿しています。ぜひチェックしてね。